レミ。ん？おかえり。ただいま。お疲れ様。うん。ちょっと庭に行ってみて。はい。え、進んで。ダンス今日。ほら。誰が作ったの？パパ。そうです。パパ一人で作ったの？一人で作ったに決まってるじゃないですか。違うけどな。すごくないですか？うん？どう？雪像ですよ。でっけえ。こんなでっかいのパパ一人で作ったの。そうよ。レミよりでかいんじゃない？同じぐらいか。ねえ。疲れたよ。苦労したよ、これ。結構。ね、ドラえもんでしょ。でしょ？え？そう。そうです。ここがなんかこう顔、うん、いや本当はね色つければね良かったんだけど。え？何？これこれはあの足、ほら足に見せるために。どう足こうやったり。そうです。ここポケットでしょ。うん、大変、結構大変なんだよこれな。手で手を手あるやん、ほら。そうよ。なんか上見てるよ。ん？もうちょっと下に下げた方がいいよ。いや、いいんだよ、上で。空見てんだよ。ほら。こうやって。そう。だって人来ないんだもん、だって。普段。え？寂しいじゃん。こっち見ても雪しかないんだもん、だって。そうだ。だからドラえもん好きかなって思ってた。ん？だってみんなドラえもん好きでしょ、だって。ね。だから。レミがさ、カツ丼作ってくれたお返し。カツ丼作ったお返しってこと。お返し、はい、そうです、はい、鎌倉作ったのかなと思ったわ。鎌倉はみんなで作れるでしょ、ね。何やってんの？まあほら札幌雪まつりとか行けばすごい雪像いっぱいあるやん。なんか熊さんのやつだった、氷の。すごいいっぱいあるでしょ。あれ多分すげえ苦労っていうか、ね、これ作るのすげえ苦労したのパパ。札幌雪の雪まつり行けばすげえでっけえのいっぱいあるやん、綺麗なやつ。しかもうん、これしばらくあの溶けないと思うからやめろ、お前のその口のあったかみで取れてしまうじゃん、うん、やめろって。溶けるでしょ、溶けるから。ちょっと上向いてるけどしょうがないんだよ、寂しいから普段ね。これでほら夜になると星を見るんだよ。星で出てるかわかんねえけど、この天気で。うん。うん。ここで細かく見ててね。うん、寒いけども。うん、寒いね。寒いんだよ、ほら。ね、かわいそうだけどさ。だからほら、マフラーやってるところで。そう、そうそうそう、そういうこと。あ、あれ。出て。なんだよ。やめろ、わざと。はい、
やかわいいな、僕に楽しいです。大連とか来たら絶対ぶっ壊しそうじゃない。でもね、特に大連がぶっ壊すとこの矢ってあ、それは絶対やめてもらいたいな。ね、うん、だから今日大連の誕生日じゃないか。うん、もうチャイちゃんとか用意してるし。あ？チャイちゃん。何用意してるって？チャイちゃん。チャイちゃんって何？チャイちゃんね。チャイちゃん。チャイちゃんとレミのあの手作りの。あ、あれか、あれ渡すの今日。渡すよ、何言ってる。だって休んでんでしょ。休んでるけど、レミから家に行って渡す。インフルエンザでしょ、だって。だからレミから大連の家に行って渡すんで。気に入ったべ。え？気に入ったでしょ。まあ、わかめろってやめなさいよ、それやめろよ。借口いいからやめなさいってだから。何やってんだよお前。やめなさい。こわがりさん。やめろって言ってるだろ。うん、上に何も来てねえんだよ。神様さ。やめなさいって。もう投げるぞパパ。魔の剛速球いいのか。投げるぞ。神。いい雪質だね。やめろって。いや、鎌倉作るにはちょっとまだ足りねえんだよな。あれ、どういった。あ、この野郎。お前たちのパパを食べた。バン。何でしょう。これからお前たちに素晴らしい光景を見せてやろう。レミは見たけどね。うん、見たの？さあ来てください。お庭に何かがありますよ。目をつぶっててください。目をつぶっててください。目をつぶっててください。じゃあ、ちなみに、ちなさい、レミの帽子かぶついてて、目つぶってるから大丈夫ですよ。怖い。あ、消えてる。え？え？わー、ん？なにこれ。じゃじゃーん。え？なんだそれ。どうぞ。火持ってきて、火。なんだ。ドラえもん。キーは？なんだと思う？ドラえもん。ドラえもんの雪像だ。なんか鎌倉かなと思った。レミも一瞬鎌倉かなって思った。ほら見ろ。すごいだろ。かわいいだろ。今ろうそくでライトアップしたつもりが消えてたよ。雪降っちゅうもんな。そりゃ消えるでしょ。どうですかチナ？お前ドラえもん好きだろ。好き。ん？好き。パパ好き。ん？パパのことが好きなの。このドラちゃん。大丈夫かしら。すぐ消える。まだ消えるなこれ。あ、ダメだ。ついだけど。いた？あー、ついたか。うん、雪降ってるからすぐ。あ、ついた。どうですか。
上もつ粘れば継ぐかもしれない。おー、ついた。お、ついた、ついた、ついた、ほらほら、あ、ついた、ついた。おー、すげーすげー。なにこれ、俺あー、きゃー、あ、すごい。オッケーオッケー。ドラえもん、ドラえもんだよ、ほらすごいね。うわ、誰作ったのこれ。やばい、これお父さん、やばくない、すごいね、苦労したんだよね。やば、おお、すごい、なんか飛んでいきそうだね。かわいい、開けてみた。ねえねえ、受けて、あ、受けてって、結構いいっしょ。あ、かわいいね。あ、消えた。あ、お前の今前通ったら消えちゃったよ、これ。まあいいや、消えた、うん、あと、エナより大きいんじゃないの。いや、レミドーナツぐらいだった。あ、この冬の、まあ、この家 の、 せあのシンボルズが、顔がだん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 顔が見えなくなる。あ、そうだ、そうなってるかな。うわ、ドラえもん下手、うん、じゃあちょっと寒いからドラえもんにバイバイして。バイバイ、また明日って。また明日ねっていうか、もう潰れてるかもしれないね。そういうこと言うんじゃないか、もうな。ダメいる。あ、何した？あ？ちょっとあれなんか匂いなの。うん。あれ、届けに行くって言ってなかったっけ？だけどさ、レミちゃいちゃいあげなかったんだよ。なんで？は？なんでってね。うん、あのさ、だってダイルインフルエンザみたいだしさ。それでも届けるって何かさ、ちゃんと。ママにダメって言われたべ。ママにダメって言われたべ。な。手のひらを太陽に。どうなの？手紙。ああ。全然気づかなかったんだけど。バオのな。僕の血しおいちゃう。レミ、ジャンボ脱ぎなさい。で、プレゼントあげれ。な、あ、あ、あげてないでしょ、今日あげれなかったんでしょ、ママがダメって言ったべ。うん、あ、しょうがねえな、ゆるえんざだからダメ。かわいそうだな、かわいそうじゃん、誕生日にインフルエンザってね。ドラえもん、トントントン、インフルエンザってほんとバカみたいな。バカだよ、インフルエンザって。お前も気をつけろよ、でもね、あ、お前かかったことないんだ、お前な。はい、うん、バカは風邪ひがない。だからそれなんだ。そういう言葉があるだけだから、バカ、お前。